はい、皆さんこんにちは、坂木敦でございます。7月は2日日曜日でございまして、3時35分まったりとした日曜日でして、電話もメールも来ないと。いや誠にね、僕は嬉しいんですけどね、ただ暑いね、今日は暑いね。32度です、千代田区は。この部屋はギリ30度ちょっと下がりましたからね、このね、31度2度2度まで行くとほぼほぼ冷房なんですけど、この辺りどうしようかなと、今でも冷房入れたら気持ち悪いしなと思いながらですね、あの音も嫌なんですよ、ブーって音もね、あの外のね、自然に聞こえてくる音がまあ我慢できるんですけど、この部屋の中で機械音がするとも嫌なんですよ。まあ、別にものすごい嫌というわけじゃないですよ、まあ、我慢しますけど、別にもう知らん顔して寝るときもありますけどね、それで。行きましょう、本題は。ロイターでございまして、アングルですね、HSBC の本社移転、商業用不動産の世界的苦境を象徴ということで、ですね、A 金融大手 HSBC が本社をロンドン東部カナリーワーク地区にある45階建て超高層ビルからロンドン中心部のシティのずっと小さなオフィスビルに移転することを決めた。世界中で大手企業がオフィス面積を縮小する動きが進み、商業不動産市場に大打撃を与えている最近の潮流を最も象徴する事例と言えそうだ。あの商業不動産っていうんですよ、向こうの言い方は。日本はオフィスマーケットと言いますけども、あのオフィスビルっていうんですけど、向こうは商業不動産という言い方します。統一したらいいのにと思うんですけど、これ多分だから英語の訳がこう商業じゃなくて、まあ、マーチェントちゃうかな、なんか商業じゃないやろ、なんかその言い方なんでしょうね。日本は普通にオフィスビルって言いますけど、つまりオフィスビルの需要が減ってるということですね。でこの HSBC っていうのは香港上海バンクコーポレーションやと思うんですけどね、まあ、一応大手です。昔はね、多分香港に本社があったんですけど、あの香港が中国に接収されたんですね、こっちを移してきたんでしょうね。企業が空前のペースでオフィス面積を減らしている背景には、新型コロナウイルスのパンデミック以降に在宅勤務が定着したことや、環境問題に絡む目標達成の取り組みを進めていることがある。すでに資金調達コストの急上昇に苦しんでいる不動産開発会社や賃貸物件オーナーにとっては泣きっ面に蜂の事態となっている。不動産アナリストや専門家によると、こうした流れは大規模オフィスの賃貸事業への逆風を加速させ、都市の形態自体も変えてしまう可能性を秘めている。ロンドンスクール・オブ・エコノミクスの調査グループディレクター、トニー・トラバース氏は、在宅勤務は HSBC の必要とするスペースを圧縮した、これは決して同社特有の出来事にならないと話す。実際不動産サービスのナイト・フランクが今年5月公表した調査によると、世界最大手クラスの企業の約半数は向こう3年でオフィス面積を減らす計画、縮小率は10から20%というケースが多かった。この影響は不動産市場全体に大きく広がっていると。以下うにゃうにゃ続きますけど、これくらいにしておきましょう。日本もね、オフィスに対する需要は減退しています。まあそれはね、私は毎月あの三木商事のデータを見てるんですけど、今どうでしょう、 6% 前後じゃないですか。三木商事のですね、あれがモニターしてる超高級オフィスですね、一等地の A級オフィスのですね、空室率が確か 6% 前後です。 5% を超えると完全なですね借り手市場になると言われますが、でとうとうですね、三木商事のデータでですね、オフィス賃料が2万円を切ったんですよ、坪単価です。いやすごいなと。
これだからですね、3年前の2020年の3月以降ですね、コロナで大騒ぎになったあの時ですね、一体じわーっと下がってきてるんですね。で、空室率はじわーっと上がって、で去年のですね、今頃がピークやったかな。でその後、まあほぼ横ばいと言っていいんですね、空室率が。でこれ世界的傾向でして、やっぱしね、テレワークになったわけですよ。今になってね、出社制と言うて出社になっている企業も多いと聞きますけども、実際ね、この3年間やってきてね、テレワークでも回るやんっていうことが分かってしまったわけなんですよ。またほんで出張行かんでもええやんっていうのは分かってしまったわけですよ。ズーム会議でやったらええやんって分かってしまったわけですよ。僕も今ね、取材を受けるにあたってね、ここに記者さんなりがいらっしゃる回数が半数以下に減ったんじゃないですかね。普通にじゃあオンラインでやりましょうって言われて、これで初対面の人もこれやるときが半分以上になるんちゃいますかね。もともとね、週刊現代とか週刊ポストは、ね、電話なんですよあいつらはほぼ電話なんですよ。別に電話で何の人もないんですけどね。ただ昔は初対面やったらここに来てたんですね。来てたんですけども、今は来ませんね。もういきなり電話でしか話したことない人って結構いますよ。だから、まあ、別にそれ全然僕は気にしませんけどね。だから私みたいに気にしない人間が多くなるとですね、テレワークがですね、もうあれですね、定着するわけです。そうするとオフィス面積いらないということです。で日本もですね、まあだからどうでしょう、もう覚えてないんですけど、地下鉄の混み具合がですね、どうでしょうかね、4年前に戻っているような気がしなくもないんですけどね。ただ人に聞くとね、テレワークやってる人もいますね。いつも言うことなんですけども、頭のええ企業、頭のええという頭のええスタッフ社員さんほどテレワークでも何の人もないですよ。顔つき合わさなあかんというのは非常にエッセンシャルワーカーに近い仕事をやってる方なんです。仕事のスタイルを貫いてる方なんですね。だからそういう人たちは、いや顔をつき合わさなあかんねんって言うけど、別にテレワークでもスマートに仕事をやって実績を上げてる。特に私の周りは編集者とか多いでしょ。別に OK なんです原稿はあってきてそれ整理してと、で編集会議もズームでやったらいいやんと思うんですよね。ズームでやると何がいいかと無駄話がないんですよね。偉い人の自慢話を聞く必要ないわけですよ。で仮に偉い人がですね、自慢話をしていてもですね、知らん顔してたらいいわけですよ。で俺はなんか違うことやってるわけですよ。会議室に集まるとそういうことができないでしょ。私ももうね、ああいう会議に出なくなって久しいですけども、会議一番嫌い会議と無駄話が一番嫌いですね。無駄話だと承知してやってるんでいいんですけど、会議の途中でやるんだって話ですね。もうとっとと会議終わって帰ろうみたいな、そういうタイプなんですけど、これはだからですね、オフィスが減るって世界的傾向で、今後世界的にオフィスに対するですね、こう値段が下がっていくわけですよ。もちろん不動産価格も下がるし、賃貸料も下がるという傾向は否めないと思います。で日本に限ってはですね、2023年問題と25年問題って言われてるんですよ。ドカーンとですね、永久オフィスが増えるんですよ。ちょっとやばい状態ですよ。で盛り場に人が戻ったかっていうと、戻ってるんですけど昔ほどでもないんですね。なんでいわゆる飲食店もですね、都心部は弱いわけです。まあまあ、これは日本も世界もそうで、これからですね、こういったですね、オフィスビル的な不動産はですね、低落傾向に徐々に徐々に入っていくんちゃうかなと思います。まあそれがいずれですね、住宅に向かうということにもなるのではないかなと思いますね。今のところ全く影響出てないですけどね、日本のマンションマーケットとか住宅マーケットは影響出ていないと思いますけどね。はい、ということでございまして、このロイターのですね、
私も半分も読んでませんね。4割ぐらいのところまで読みましたけども、この後確認をされたい方はですね、行ってみてください。アングル HSBC の本社移転、商業用不動産性能の世界的苦境を象徴というタイトルの記事でございました。はい、皆さんどうもありがとうございます。